はい、AT-AT インディーゲーム沼です。佳境に入ってきました。あのミューテーション M、 謎の組織の施設に潜入したところから始めていきます。前回のあの動きが速い謎のボス、めちゃくちゃ強かった。動きが速い系はきついよ。はい、じゃあ続けていきましょう。いや、うん、あいつなんか気持ち悪いやつ。あ、俺もしかして追いかけっこするパターン。あ、上にもいるよ。ちょっと待って、ちょっと待って、待って、待って、待って。おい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 。倒せたんよね。なんだこれ。上に行く感じだよね。おっとっとっと、どうするんだこれ。おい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 。どうやって逆に行けと。いや、何もダメージ与えられないな。ダメだ。これあれだ、引っ張るのか。いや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 、だだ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 。この死に方マジでやめて。いけない。あ、ここだここだここだ。ややこしい、見えなかった。ここです。ここ上行ける。 OK で、ここ下に行くんだ。で、一応持ってこう。あ、で、ここですね。ここここここで、ここ上に上がってこう。で、上にもいる。で、ここ上に行けるか。いや、こいつダメージすごい食らっちゃうんだよね。下手に近寄れない。うわ、またいる。とりあえず行ってみるか。ついてってみるか。オッケーオッケーオッケー。あ、ちょっと待てよ。上のやつ落とさなきゃいけないんじゃん。そうだ、これを落として、多分シャウ追い引っ張ってって、オッケー、ナイス。多分これで合ってるはず。で、こっちに抜ける。 OK、 追いかけてこないみたい。怖すぎでしょ、うん、気をつけて進まないと。地獄茂に下行けるか。下行ける。で、ここを、あ、壊せばいいんだ。シンプルに壊せばいいのか。また来たー、また来たー。こいつマジで何なんだ。この追いかけきついな。うわ、いやー、ちょっとでも引っかかっちゃったらダメなのか。どうすればいいの。ここダッシュしてくっつけると、横してジャンプ、こうつなぐ。早めにと、早めに飛び乗って、ケイ来た。山田くんのかい。いや、マジかよ。行くぜ。二段ジャンプして、で、早めに横で飛び乗って、これも早めに飛び乗って駆け上って、で、ついてくるから、ローリングローリング、横逃げ、これ壊す。 OK、 いける、いける、今度こそいける、いけるぜ。これ壊して、ついてきてる。いやー、駆け抜けたー。最悪だよあいつ、本当に。本当だよ、早すぎる。そろそろ着くと思う。この座標は資源だね。どこだ。部屋がいっぱい。部屋がいっぱいあるな。マジで。この基地にこんなに権限区分があるなんて。本当本当。
権限多すぎでしょ。とりあえずピンクの部分は開けられるから、ピンクの部分から開けていきましょう。うわ、パソコンじゃないんだ。反応しそうなところ、これか。で、ここ発揮。お、なんだろう。内容はよくわからない。なんじゃそりゃ。ここハックしよう。ハックできるやつかな。あ、大丈夫だ。OK。素直に言ったね。映像か。あ、奥がオンになった。OK。これね、オンになった青いところで、3、2、1、2階に行けるようになった。1階に行こう。来た。何があるんだここには。監視カメラ確認する。うん、レポート番号。クレバス事件、執行人計画による実験体ゼロ X 号の特殊な属性により、定量のアドレナリンと鎮静剤がその能力を安定させるか。ゼロなんとか通路と連結に失敗したことで施設が破壊された。北面計画。なんだろう。一種の雲型メカボディが施設の 40% を破壊したため、執行人計画のゼロ何号を使って抑圧することになった。これによって地面には幅キロメートルの深さ60メートルの大きなクレバスができたか。オープニングの話かな。謎が多いな。まだ開かないぞどれも。ここ開くかな。ここ開く。なんかゲーム娯楽部屋。あ、生きてる。明らかに目に見える傷はないのに全身が血だらけ。あ、カード持ってる。来た。結社従業員のエリア間移動に関する協議書か。これなんか参考になるかな。とりあえず実験基地 B エリア3級権限カードを手に入れました。アイスホッケーこのゲームだってできそうだけどね。お、一応動いてはいる。インタラクトしてないけどなんか動いた。でこのじゃあ3級の権限のカードを使っていろいろ入っていこう。ここアンロックできるようになった。敵とかは出てこないね。フレンチプレスポット、マジで。スッと取っちゃったけど R2 を押してチャージします。すっげえ攻撃、キャノン砲みたいな。チャージ完了後離すとレーザー砲発射します。だってすげえ武器じゃない。一応ちょっとメニューから装備してみようか。これですね。3発しかないんですけど、3発しかないんですけど、攻撃力500だって強すぎ。すごい装備が置いてあるな。他の装備も持ってきたいけど何もないか。武器装備登録にし、あいつが自分で弾を生み出したのか。早くこっから逃げ出さなければ。この広告変ね。広告でもあっちで補給できそうだな。補給ね。補給どっかできるってことか。確かに補給できるはずだよね。手榴弾とか大量にあるはずなんだから。あ、ここで、あれあれ、ここどっかに繋がってる。なんだ、来た赤いやつ。あれマジで何なんだ。撃ってみるか、あのキャノン砲。いっけ、破壊した。いや、あと2発しかないよ。これでもう追いかけてこないでしょ。破
壊したからね。お、グルーム突破ポイントも持ってたわ。あいつ倒すたびに突破ポイントくれんのかな。うわ、落ちちった、落ちちったよ。ここ届くか。で、上に行くの？上に行く感じ？ん？ここどこに行ってるんだ？届くかな？届かないよ。オッケー、なんとか届いた。で、こっから下。すごいところに繋がってるな。おいおい、急に出てきた。お前ら急に出てきてびっくりしたよ。マジで急に出てきてびっくりした。なんか懐かしすぎて、そこら辺の雑魚が出てくるの。ちょっと待って待って。お、また来た、また来た。あぶねー。こいつー、ちょっと待って。なんか誘導ミサイル弾みたいの出してるんですけど。こいつやりたいな。ちょっときついな。この2人、この2体相手はきついな。最悪やん。OK。いや、本当だよ。で、どこに来た？だいぶルートが分かりづらくなってきてるね。ちょっと待って。いや、ここの通路分かりづらいな。で、一番最初のところに来たのかな。あ、違うな。この通路、あの猿と会ったところじゃない？猿と会ったところ？あ、とりあえず戻ってきたっぽいね。オッケー、本ルートはこっちだ。はい。で、右側は特に何もないから、本ルートは左側っすね。いた！いた！はい。こんなとこにどうやって入ってきた、お前。ここはね、自販機でもいいんじゃないか？説。あ、2個しか買えない。2個買っとこう。大一番ですからね。メールなんか入ってるかな。入ってるわけなかった。 OK、 じゃあ行こうぜ。行きましょう、この先に。うわ、ここが実験基地の出口、ね、出口か。情報基地は地下のかなり深いところ。まださらに地下がある。一旦出口までたどり着いたはいいけど、アクセス制限またか。これはこっから下には行けるんだ。ここ、あ、誰か倒れてる。ここのスタッフみたいだけど、もう息がないわ。権限カードがない。ここの人じゃないのかしら。何の音？気をつけて。何の音？シンプルに落とし穴。誰か見てる？後ろで見てる？閉じ込められたか。足音がする。来たー、どっかで見たことあるやつ。チュートリアルにロムとして出てきたやつ。実際に存在するのか。
い土帰りたくないかな。撃ってこう。当たってる？これね、当たると100ダメージぐらい食らうんだよね。100ダメージは辛いよ。で、これやると突っ込んでくる2段ジャンプのこれで逃げようと。 OK、 しゃがんで避けるのが一番いいかな、これで。突っ込んでくる。で、ミサイルに切り替えよう。ロックオンして OK。ミサイルもないからな。ため撃ち。OK。うわ。まさか。で、これが一番、この時は一番隙ができるから、この時にためて撃つが一番いいですね。OK。しゃがんで受けられる。突っ込んでこい。で、ためて。くらい。箱を大幅に削れるのが竜将団のめちゃくちゃ強いところなんだよな。これが非常に嫌だ、非常に嫌だ。で、爆弾も食らっとけ。ああ、しまった、しまった。ボタン操作間違えた、普通に。うわ。で、粒子砲弾まだ残ってるけど、まだちょっと、ちょ、危ねえ。撃ってく。で、突っ込んでくるか。おっと、上か。上打ち上げつつ、これも撃ってくんだよね。急速レート。急速レートを投げつつ、くらい。箱を削っていこう。もう一発。オッケー。で、鬼か。で、体力の方を直で削っていくぞ。おお、もう終わっちゃった。もう終わっちまったよ。で、潜ると。潜ると爆発した場所に顔を出します。ここね。これは怖くないんだよな。で、爪出して引っかいてきますと、体育時間を長くして受けるしかないな。たまに事故るけど。 OK、 出てきた。で、攻撃パターンは一緒。最悪ね。ちょっと待てよ、待てよ。突っ込んでこい。なぜなら回復したいから。うー、怖。これ撃とう。最悪、もう来た。で、さらに突っ込んでいくんだよね。くー、さらに突っ込んでいくんじゃない。で、もういっぱいだからな。あー、くっそ、回復しとこう。怖いから。いやー、これ絶対食らっちゃいけないのにな。なんか、なんでこの時に限ってジャンプが引っかかるんだろう。うわー、遠すぎるとダメだ。来たー。これどうやって避けるよ。 OK、 危なー。いけるぞ、マジでいけるぞ。回復しとこう、回復しとこう。ちょっと待って、こういう時にバックを漁って、これが足りなくなったら生成して、回復。絶対これだけは避けたい。あれ、間違えたよ。OK。 わわわ、
危ねえ。回復させてお願い。来た。死ねえ。やったか。吹っ飛ばした。しかも鬼化してる。ようやく倒した。うわまだ戻ってきた。マジかよ。あ、完全にとどめさせた。今何この剣。すごすぎるよ。はあ、さっきもう一人の班。もう一人の班どうした？トカゲ、アレンの実験室で見た。確かに。あのクソジジイ本当に。なんでここにはしごがかかったんだ。ハックするか。OK、 これでどうだ。 OK、 来た。ふぅ、使えなかったところがオンになったみたいね。そこの扉も開いた。なんか落とされたんだよなこいつ。なんだ。プロジェクトの概要、巨大な爬虫類生物であるトカゲの生物形態を持つ。だっていろんな密度の個体をすり抜け潜伏している。めちゃくちゃ厄介なやつだよ。死亡状態にする方法がないだ。いつでも逃げられないようにする必要があるって。超厄介じゃん。管理ガイドラインもあるよ。こいつ逃げられたんじゃなかったっけ。逃げてたよな確か、階層かなんかで。でここのコンピューター、あ、これめちゃくちゃ逃げられてるじゃん。管理するの大変そうだよ。管理するの大変っていうか管理できてなかったんじゃないもはや。で他を調べるとこなさそうかな。でこれでエレベーターで上に登る。何を？さっきハッキングした端末がここにある全ての装置を起動したんだ。あ、そういうこと？行こう、先に進まないと。なんか従業員たちが倒されてるのはどういうことなんだろうな。これね、こういうの。ここに戻ってこれね、起動するようになってる。動いた。ハリーポッターの秘密の部屋みたいな。急にどうした？急にハリーポッター。でこっちには何があるんだろう。でここ通れるようになる。おお、ここも一緒だ。ハリーポッターのように。でここがつながったと。つながってねえ。でここのスイッチか。さらに繋がって、謎の席ついてなんだ。ここか。ここは何だろう。いろいろ触れるものがあるけど、あ、この赤いやつなんだろうね。この赤いやつにみんなやられたんだ。この赤い玉何なの本当に。セキュリティ措置か。異常物以外が基地エリアに入った場合、これセキュリティの話だ。セキュリティのマニュアルみたいな感じか。大した話じゃないな。インタラクトする箇所がどこなのか分かりづらいっていうシンプルな問題点はあるんだけど、ここか。
どこに繋がってたんだマジで。でこれじゃないのか。上に登ってく、これだ。オンにしてどんどん上に登ってけばいいのか。でここが目的地っぽいね。エレベーターで上に行けばいいのか。下か。来た。いた、アブサルム。おい、あいつの弟はもうジーの手下に捕まったぞ。捕まったのかい。これで俺の計画を潰せると思うか。俺にはまだ。ん？どうした？なんだ？どうぞ。使えないやつめ。いやマジでお前なんなんだよ C。 ホログラムなのかこいつ。あやねちゃんと一緒の。あ、消えた。着いたみたい。新エリアを到達、散策する。はい、じゃあ今回のあのミューテーションもここまでにしておきましょうか。ライエンが全然出てこないんですけど、このゲームかなり佳境に入ってきてるみたいです。よかったらチャンネル登録、高評価ボタン、コメントなどで応援お願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。じゃあね。